よし、行くぞ。第9号栄光の七人ライダー。ビジネスには欠かせないクラウド利用において正しい選択が未来を切り開く鍵となる。重要なシステムは福岡にセットアップ。エレクトロファイヤー。国産の QT プロクラウド。ロッパー今だ。分かった。ライダー長拡張性に優れた4代目がクラウド。QT プロで構築から保守運用までクラウドは全てお任せ。エネルギーを合わせて必ず貴様を倒す。仮面ライダーは全て兄弟だ。クラウドサービスは QT プロにご期待ください。